ということでございます。ということで、今日なんですけども、何やら荷物が届いたんですよね。で、この荷物を送ってくれた方が、アサヒビールさんなんですよ。僕5月31日が誕生日なんですよ。30歳になります。もう20代ブランドがもうなくなって、30代に差し掛かろうとしてます。ということで、アサヒさんが僕にすごい魚を送ってくれたみたいです。それがこちら。よいしょ。うわー、すげえ。うわー。マジのすごいやつが来た。天然の特大ヒラメですね。というわけで今日はこちらをさばいていく。はい、改めまして、本日の食材がこちら。巨大な天然ヒラメ。ガチの高級魚が来ましたね。で、このヒラメと一緒に、こちらもいただきましたよ。こちら僕の大好きな工場出来たてうまさ実感パックですね。出来たてのギのやつです。これがうめえんだ。そしたら今日はこのヒラメを使って、そうですね、これ鮮度が相当いいですね。昨日締めたものかなと思いますので、やっぱりね、お刺身がうまいと思います。なんでお刺身と、あとアラを使って汁物もちょっと作っていきましょうか。で、今日はね、醤油を使うんじゃなくて、ちょっと変わった調味料を自分で作っていきたいと思います。じゃあこちら、まずは5枚におろしていきましょうか。そしたらまずは鱗を落としていきます。で、鱗を落とすときに、すき引きでもいいし、鱗かきでこうガリガリ取っても、どっちでもいいと思います。で、鱗を取るときなんですけど、生きてるヒラメだと、なかなか鱗かきでは取れないんで、すき引きでやるのが主流なんですけど、これ1日経過したものとかは、こう、鱗かきでもね、こうね、取れるんですよね、鱗が。ガリガリガリと。すごく取りやすいので、鱗かきでもいいのかなと思います。結構ね、簡単に取れるんですよ。にしても大きいヒラメだな。6、7キロあるんじゃないかな、これ。で、裏側抜けて、裏側も同じように鱗を取っていきます。真っ白なんで一見鱗ついてなさそうに見えるんですけど、こうやって表と同様白い鱗がびっちりついてますんで、裏面も鱗取ってくださいね。よし、OK。ほら、こんなに鱗取れますからね。そしたら一度これを洗います。はい。で、このように鱗が取れました。で、鱗が取れたら、こうやって包丁でね、ガリガリと仕上げですね。そうすると、こう、鱗かきでは取れなかった、こう、ぬめりとかが出てきますんでね。すき引きじゃなくて鱗かきで取る場合は、こうやって仕上げしてあげるといいかもしれません。これ、こんなぬめりが出ますからね。で、結構、ヒラメのぬめりってね、匂うんですよね。独特な匂いがあります。裏側も同じですね。よし、OK。そしたら頭を落としていきましょう。ここちょうど締めた跡がありますんで、ここから落としましょうか。で、ヒラメはとても牙が鋭いです。なので、できるだけくちばしにこう手を置かないように。持つときはちょっとかわいそうかもしれませんけど、目の中に親指を入れて、こういう風に持つと安全ですね。で、ヒラメはここに内臓が入ってますんで、僕はカマの下からこうやって落とします。で、裏向けて、裏側も一緒ですね。ここがカマなので、カマの下から皮1枚切って頭を落とします。はい、こんな感じですね。そしたらここに血綿がついてますんで、血綿を傷つけて、なんか細長いものでこうやってガリガリガリとしてあげます。そしたら傷ついたところに、こうやってこういうブラシかなんかでゴシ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 ーっとこれで血綿を描いていきます。で、これ指とかでゴシゴシやると骨が指の隙間にブスッと刺さっちゃうこともありますんで、できるだけこうやって器具を使って掃除してください。はい、そしたらこの状態になりました。そしたらいよいよ5枚におろしていきます。ヒラメの5枚おろしってとっても難しいイメージがあるんですけど、ポイントさえ押さえればもうめちゃくちゃさばくの簡単な魚なんですよね。なんで今日もそこら辺しっかりとレクチャーしながらゆっくりさばいていきたいと思いますね。まずお寿司屋さんとかでよく聞くヒラメの縁側。あれはヒラメのここについてます。表側に1枚、2枚、そして裏側向けて3枚、4枚ついております。で、お腹側の縁側の方が太いです。このヒラメだとここら辺まで縁側ですね。で、縁側をきれいに取るために、このガイドラインをあらかじめここに1本入れておきます。皮1枚切る感じですね。このヒレヒレの真上ですね。ここに、本当に1枚皮を切るだけでいいです。こういう感じですね。で、こっち側も一緒。1枚皮を切る。これで OK です。
で裏側も一緒。このヒレヒレの付け根ですね、ここに1枚切れ込みを入れる。でここでポイントは本当にギリギリを攻めること。ここですね、ここ本当にギリギリを。はい OK。 はい、そしたらここに筋が入りましたら、次は真ん中から一本割っていきます。でヒラメっていうのはとっても親切なお魚でして、こうしてみるととっても分かりやすいと思います。真ん中に筋が入ってるの分かりますか？この筋の真上に包丁を入れるとちょうど背骨の真ん中に行きます。めちゃめちゃ親切ですよね。なのでこの線を見て、ここからこう入れていきます。こうですね。これが背骨の山頂に当たってる音です。ガリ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 。そしたらこことここに切れ込みが入りました。あとは包丁をこう入れて若干寝かせて身をすくい取っていくイメージです。力はいりません。もう背骨の上をここで滑らす感じですね。こういう感じ。お腹側のここにちょっと腹骨が入ってますんで、ここだけ力はいりますけど、ここをクリアしたらもうあとはね、包丁を滑らすだけです。力が入ってるんだったら背骨の方に行き過ぎてると思いますんで、ちょっと浮かしてあげてスーッとなぞる感じですね。でここにガイドライン入れといたんで、縁側の終わりまで行くと自動的にこうやって剥がれてきます。はい、こんな感じですね。はい、これで腹側が1枚取れました。どんどん枚数を増やしていきますよ。でこっち側が取れたらこっち側すごい簡単です。こっちがいないのでとてもこう包丁がね斜めに入りやすいです。できるだけ力は入れずに背骨を滑らすイメージ。つまみながらこうやって開いて、こうやって開きながら包丁を滑らしていくととてもさばきやすいです。で一発でいこうとしなくてもいいです。何回も分けてさばいてください。ヒラメの身はしっかりしてますんでね、割れることはそうそうありません。ここでガイドラインが入ってますんで簡単に落ちますよね。はい、背中の方が取れました。1枚2枚3枚。そしたら次は裏側に行きますよ。裏側も表と一緒でご親切にこうラインがついてますんで、何も考えずこのラインの上にまっすぐ包丁を1本入れます。サクッと。はい、ラインが入ったらもうあとはそこから一緒ですね。こう入れて少しずつこうやって骨と身を剥がしていきます。でここら辺まで開いたらパカッと開いて包丁を滑らしていくと。で縁側まで来たら自動的にパカッと開くと。裏側の方がねちょっと難しいですね。で最後です。裏側のお腹の方で最後はここね結構腹骨が強いのでガッと腹骨落としてください。で腹骨落ちたところからこうやって入れていきます。めくってこんな感じですね。慣れてくるとこうやって開かないで感覚でいけるようになります。はい、こんな感じ。12345枚、これでヒラメの5枚おろしの完成。でこのヒラメの骨なんですけどむちゃくちゃいい出汁が出ます。なんで今日はこれを使ってお汁物を作っていきましょうか。さすがにでかい。こんだけ大きいと骨も硬いんですけど、どの魚もそうなんですけど、この関節に入れると本当に面白いぐらい簡単に切れちゃいます。ここですね、関節があります。でここに包丁を入れてサクッと、はい、こういう風に簡単に落ちますんでね。そしたら今日はこちらの骨を3枚使いましょうか。でお塩を軽く振って臭みを抜いていきます。これでしばらく置いておきます。でその間に昆布に火をかけて昆布だしを引いておきます。そしたらその間にヒラメの皮を引いてお刺身を作っていきましょう。今日ものすごい大きいヒラメいただいたんで、もう背中の4分の1でもこれどうだろう、お刺身にしたら10人前はできるんじゃないかな。肉もめちゃくちゃ分厚くてとってもいいヒラメですね。そしたらまずここの先端の血合い骨がついてるところ、血合い骨といってもヒラメはこのぐらいしか血合い骨ついてません。なんでここを落とします。でちょっと
骨の取り残しとかがあったら、ここで取っちゃいます。締めた後、血が滲んでますんで、ここはちょっともったいないかもしれないんですけど、落としてしまいます。血生臭いのと、水焼けしてるのと、あと雑菌がたくさんついてますんでね。そしたらこの状態になったら皮を引いていきます。縁側きれいに引けるか自信のない方は、この段階で縁側だけ落としちゃいましょう。縁側は皮引くとき、膜を残さないと見栄えが良くないんですよね。でこの状態になったらここで剥いでいくと。おっと、切れちゃった。切れたらこっち側から。これが縁側ですね。正真正銘本物のヒラメの縁側。そしたら身の方も引いていきます。尻尾の方から包丁を入れて、ギコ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 と。できるだけまな板と包丁をビタッとくっつけて、そこで固定して浮かさないように。角度は均一で。はい、こんな感じ。こういうね、このしましまラインが綺麗に残ったら成功ですね。で、こちらお腹の方。で、こっちの方がね、見てもらったらわかるんですけど、縁側が太いですよね。で、これが卵ですね。卵。これちょっとまだ未熟卵なので、食べても美味しくないと思います。もうちょっと大きくなると、卵を煮付けにしたりするととっても美味しいんですけどね。ただ、卵に栄養がいってないっていうことは、身の方が肥えてますんでね。身を食べるんだったら、できるだけ卵が成長してない方がいいと思いますよ。で、こうやって引いていきます。できるだけ白い模様を残すように。あ、これいいね。すごいうまくいった。はい、こんな感じ。お腹と背中でこれだけ縁側の大きさが違うんですよ。そしたら刺身状に切っていきたいと思います。で、幅が広いなっていう場合は、ここら辺で半分に落として、で、さらに、ここ、半分に落としちゃいます。で、こうした時に、こっちの真ん中の方は筋が少ない方です。コロコロに切って食べる場合は、こっち側がいいと思います。で、薄作りとかにする場合は、こっちの背中側の方がいいと思いますよ。今日は薄作りでいきましょう。こういう感じで。で、乗せていくと。こう乗せていく。で、乗せるときに包丁の先っぽと指でこう引っ張って、こういう風に乗せていくと。こうですね。よし、まあこんなもんでいいかな。で、つまをちょこっと乗せまして、大葉を1枚かませます。そしたらこれ、縁側ですね。縁側も、コロッと切っていきます。このぐらいの大きさ。縁側このぐらいの大きさで、コロリコロリと切っていきます。で、盛り付けと。こんな感じで、段差をつけて盛り付けていくと。で、ここに、器を置きます。で、冒頭で言ったんですけど、今日は変わった調味料を作るって言いましたよね。煎り酒っていう調味料を作っていきたいと思います。煎り酒って何かというと、昔、醤油がとっても高価な時に、お刺身とかに醤油の代わりにつけて代用してたものです。それもね、醤油とはまた違った繊細な味で、とっても白身魚のお刺身と合うんですよね。なので今日はそちら作っていきたいと思います。ちょっと一旦牛尾汁用の昆布だしは置いときます。いい感じに引けておりますね。煎り酒はね、とても作り方簡単です。まずお鍋に、こちら、昆布を日本酒で戻したものです。お鍋に入れます。で、軽く火をかけます。で、火にかけて、昆布の出汁を引いていきます。はい、そしたら沸騰直前で昆布を取り出します。そしたらそこに梅干しを入れます。で、梅干しを潰します。今日は僕はね、かつお梅を使いました。蜂蜜漬けとかより、こうやってシソ系の、ちょっとしょっぱい系の梅干しの方がいいと思いますよ。で、梅干しが入ったら、ちょっとここで、量が半分ぐらいになるまで煮詰めます。はい、このように半分ぐらいになりましたら、火を止めて、鰹節。鰹節を入れていきます。さっと。で、鰹節が完全に沈んだら、ボウルに、ざる、そしてリード。そこに入れて、こしていきます。はい。これで煎り酒の完成ですね。で、ちょっと冷やして、で、ここに注ぐと。はい、これで天然ヒラメのお作りの完成。そうしましたら、牛尾汁を作っていきましょう。だいぶ水が出てきてますよね。で、この臭みのある水をペーパーでしっかりと拭き取ります。そ
そしたら先ほど引いておきました美味しい美味しい濃いめの昆布だしに入れていきます。で、アクが出てきますんで、アクを取っていきましょう。で、ここで一旦味見。うわ、相当うまい。これだけでも相当うまいんですけど、ちょっとお酒、ほんの少しね、香り付け程度の醤油、ちょっと、これで出来上がり。で、今日はこの季節の山菜、これがね、こし油っていう山菜ですね。これをちょこっと入れて、火を切ります。これで出来上がり。そしたらこちらを盛り付けていく。はい、じゃあ完成。いただきます。よし、じゃあ食べていこう。あの巨大なヒラメが、こんなに美味しそうな料理になりましたよ。まずはこちら、お刺身ですね。そして今日は上品にあえてアラは入れませんでした。今が旬のこし油と吸い口として、すだちも少し入れてあります。そしたらじゃあお刺身から食べていきましょうか。今日はお醤油じゃありませんよ。手作りの入り酒。じゃあまず身の方からいきましょうか。で、入り酒はね、たっぷりつけちゃっていいです。ビッタビタに浸すぐらいに、こんな感じでいただきます。美味しいんだよな。そう、ほんとね、素材の味が生きるんですよね。味はね、簡単に言うと、梅とカツオの旨味がギュッと濃縮されたエキスって感じなんですよね。梅干しのあのトゲトゲしい酸っぱさとかはなくて、本当に梅のいい香りとカツオの旨味が効いてる美味しいエキスですね。上品な白身魚とよく合うんですよね。うまい。いつかいい白身魚が来たら絶対作ろうと思ってたんですよね。めちゃくちゃ上手にできました。次これ。1匹のヒラメから4枚しか取れない。あの長いのが4枚しか取れない、これ、高級ネタ。ヒラメの縁側ですね。ちょんちょんとつけて、いただきます。身とは全然違って、シャキシャキなんですよね。びっくりするぐらい縁側って脂が乗ってるんですよ。だいたい魚ってお腹の身に脂が乗るじゃないですか。大トロとかもそうじゃないですか。でもヒラメはね、この縁側にものすごい脂を持つんですよね。それに天然ヒラメの縁側は本当にくどくなくてうまいです。美味しい。次はこちら、牛尾汁いただきます。油がすごい浮いてるの分かりますかね。キラキラキラーっと。これ全部ヒラメの油ですからね。じゃあこちらいただきます。うわー、うまー、濃い。ヒラメの旨味濃い。で、昆布だしもね、今日は強めに引いといたんで、すごい飲み応えのある牛尾汁となってます。で、ほのかに香るこの山菜とすだちの香り、いいですね。で、このこし油も。この苦味と歯ごたえがたまんないですよね。大人の味って感じですよ。はい、ということで今日はこちらのヒラメのお刺身とヒラメの牛尾汁ときましたら、お飲み物こちらでやっていきたいと思います。せーの、でん、ギーロのやつ工場出来たてバージョン。この工場出来たてパックは製造から3日以内に出荷されたビールなんですよ。出来たてほやほやのギーロのやつですね。よし、決まった。はい、こちら7対3ですね。いただきます。めちゃくちゃ飲みやすいね、やっぱり。ごくごくストーンと落ちてきますね。実はスーパードライって白身魚に合う辛口ビールということで開発されたらしいんですよ。僕もこの前朝日さんに教えてもらって知ったんですよ。そんな背景があったなんてびっくりですよね。今日の天然ヒラメとも納得の相性です。繊細なヒラメの味にもめちゃめちゃ合いますね。うまい。それじゃっくり食べていくよ。ごちそうさまでした。ということで今日は朝日さんからいただいた誕生日プレゼントの特大な天然ヒラメを使ってお刺身と牛尾汁作ってみましたけども、どちらも絶品でした。
最高のヒラメでしたね。本当にありがとうございます。それで実食の時に出てきたこちらで、出来たての銀色のやつ、もうそろそろお馴染みになってきたんではないんでしょうか。飲んでみたよっていう方も多いんじゃないですか。銀色のやつは僕毎日飲んでるんですけど、この出来たての銀色のやつは月末しか味わえないんですよ。毎月月末の火曜日に製造し、で金曜日に発売する製造3日以内に出荷される銀色のやつです。朝日さんの頑張りがかっこええなぁ。今月は5月の28日に発売されますよ。最近はコロナの影響でなかなか外では飲めない状況ですが、逆に家でしか飲めないこの工場出来たて実感パックをこの機会に1ヶ月頑張った自分へのご褒美っていうことで週末に楽しむのはいかがでしょうか。というわけで今日はご視聴ありがとうございました。バイバイ。